もう少々お待ちくださいね。了解です。じゃあ、初歩的な話は省いていただきながら、はい、どんどん、攻めのですね、攻めのお話をしていただければというふうに思いますので、はい、よろしくお願いします。改めまして岡野でございます。見ていただいてると思うんですけど、ですね、こんな形式をしてます、すいません、英語になっちゃって日本語で話しますけど、私はですね、新卒で日本銀行入行しまして、すぐ辞めてですね、マッキンゼーというアメリカ系の、経営コンサルティングファームに、転職しまして、4年弱ぐらいですね、コンサルタントをしてました。で、2018年の、5月にですね、仮想通貨の、マイニングをメインで行うフラグメンツという会社を、今の事業のパートナーの、サル、CR 起業家エンジェル投資家の、シャルマンカレッジに、そっちの方もですね、何度か登壇をさせていただいているので、ご存知の方も今日のメンバーなんか多いのかもしれませんが、やり始めてですね、3年半ぐらい経ちました。で、マイニングの方はですね、ロシアでメインでやっておりまして、ただ会社は香港ベースで、私も普段は香港ベースです。で、今はちょっと縁あってですね、マッキーゼの、デジタルとかフィンテックとかの、アドバイザーみたいなことを、ちょっと9月からやっておりまして、すごいね、福岡に、おりまして、それでですね、先日福岡で、会食シャルマンカレッジとその会食があったのでですね、会食パートに呼んでいただいて、ちょっと何人かの方とお話をさせていただいたというような、そんな背景になってます。で、今回はですね、このベックスっていう会社をまた新しくゼロから立ち上げまして、こっちはですね、マイニングではなくて、いわゆるクリプトの、大所、クリプト金融商品、クリプト運用商品みたいなものをやっていこうかなと思っておりまして、はいはい、そうですね、ゆくゆくは NFT とかですね、アートみたいなのもやるかもしれないですし、とにかくその、もうクリプトと名の付くものなら何でもやろうかなと思っているというようなところです。はいはい、で、そんな話なんですけど、いいか、シェアはもういいか。ですね、一回やめさせていただいて、顔出しますね。なんでしょうね、何の話をしようかな。あと、まず暗号資産を取り巻く環境ということで、この1年ぐらいすごくいろんなものが動いてますと。はい、とりわけですね、もしかしたら何度かお話ししてるので重複してしまう方もいるかもしれないんですけど、まず大きなところで言いますと、2020年、昨年の9月頃ですね、に、はい、マイクロストラテジーという会社がですね、コロナもあり、コロナと金融緩和でですね、実業の成長も望めない、かといって、資産運用をするにもどこに貼っていいかわからない、要は株も債券も不動産も何もかもがバブルの中でどうしたらいいかわからない550億円ぐらいのキャッシュがあったんですね。で、自社株買いしたり配当を増やしたりっていうのは、その事業会社にとってはもう全ては未来を諦めてるようなもんなので、それもしたくない。じゃあどうするかって言って、まるっとビットコインを買うっていう意思決定をしたわけです。550億円分をね、ここを皮切りにですね、ビットコイン、ビットコインってずっと昔からデジタルゴールドとか、ストアオバリュー、資産保全とかって言われていたんですけれども、どうも本当にそうなるんじゃないかということでですね、それ以降10月、11月、12月と昨年末にかけて、アメリカ米系のですね、老舗のヘッジファンドが、仮想通貨ファンドを設置したりですとか、ビットコインファンドを設立したりだとか、シボの投信で機関投資家向けに、商品を提供しているグレースケールという会社があるんですけど、そこの、仮想通貨インデックスファンドにですね、たくさんのお金が流れまして、2017年の、ピークの200数十万を超えてですね、300万円とかっていったんですね。ただ、前回と大きく違うのは、前回は本当にそのいわゆるリテール投資家、いわゆるアマチュア投資家の投機的な動きで、上がった下がったをしてたんですけど、今回はそのいわゆる、ヘッジファンド、ヘッジファンドもその短期でロングショートする人もいますけど、結構ロングタームの人たちが入ってきて、
はい、本当にこうデジタルゴールドってあのビットコイン好きな個人が言ってたもの、絵空事だったものがですね本当になりつつあるっていうのが、まあ、去年末ぐらいまででしたと、うん、で、年が明けまして、うん、3月ですかね、イーロン・マスク率いるテスラが1500億円分ぐらいをビットコインに一気に買えて、まあ、今ちょっとやめちゃいましたけど、そのタイミングで、あの、ビットコインでテスラ買えるよって話をしたりとかしてですね。はい。うん。大きくこう、またマーケットが動いて、5月ぐらいですかね、多分過去最高値700万円、6万4800ドルとかっていうのを更新して、はい。まあ、もうそこはままいけいけどんどんってなったんですけど、まあ、ビットコインっていつもそうなんですけど、そういうのが来るとバーンって下がってですね、また3万ドルぐらいに。でまた今また上がってきて、はい、今足元5万5000ドルとかですかね、まあそんなような感じになってると。ただ要はですね、うん、多分4万ドルとか5万ドルぐらいのところまでっていうのは結構その長い長期目線の投資家が入っていたり、まあ、あとはその海外だと、まあ、ファミリーオフィスでも、1000億単位で持ってるところがあるんですね。やっぱりそういうところが増えてきてます。で、日本でも、例えばモルガン・スタンレーのプライベートバンクの人たちと話をすると、はい、まあ、もう1年半ぐらい前から、あなたのところでビットコイン商品ってないんですかって富裕層に言われるみたいなのが起きてるんですね、うん、だからかなり2017年の頃の、いわゆるバブルと言われていた時に比べるとですね、まあ、あんまりこういう言い方よくないですけど、あの投資家の質が良くなっているし、金額も大きくなっているし、うん、あと本当にその、きちんとした資産運用の考え方の中で、いや金よりビットコインじゃないかとか、いわゆる、株と逆相関する資産としてのビットコインじゃないか、インフレヘッジのビットコインじゃないかみたいな感じで、ね、はいはい、かなりこう立ち位置が良くなるというのが、この1年ぐらいかな、本当世界は変わったなという感じですね。うん、で、うん、じゃあその裏側でですね、マイニングはどうかと言いますと、まあ、あの皆さん、ご存知の通り、うん、マイニングっていうのは、基本的にはあのマーケットが良いとマイニングも儲かります。で、マーケットが悪いとマイニングも儲かりませんなんですが、はい、うん、まあ儲かるようになってきましたと。でところが、今回またあの、大きなイベントが起きたのは7月ですね。あのまあ毎年ですね、だいたい夏頃ですね、あの四川省の雨季が始まって、はい、マイニング、うん、中国のマイニングデータセンターがその雨季の間ってのは四川省に行くんですね。電気代が安くなるん で、はい、でその引っ越しの時期ってのは毎年毎年風物詩のようにですね、マイニングは中国で禁止される規制されるって言われてるんですよ。でも、はい、今年も言われ、噂ベースはもう5月ぐらいから出ていて、まあまあ、僕もまあ3年半いますから、マイニングの世界に、まあ、ああ、またこの季節だと思ってたんですよ。あの、禁止なんかするわけないだろうと。ところが今回本気で禁止でして、はい、あの、およそですね、世界の半分のマイニングの専用機械というのは中国にあるって言われてたんですけど、綺麗に半分止まりました。7月に。うん、で、うん、でもマーケットは良かったんで、まあ、そうすると価格上がってるし、はい、競争半分になるんで、ものすごくマイニングはまあ潤ったのが7月とか8月だったんですね。うん、でただ足元ではですね、この中国でまあ禁止するといっても、そのどういう禁止かっていうと、要はマイニングに、電力を供給しているような、発電所の方に圧力をかけて、はい、あの電力供給をやめろと。はい、要はもうブレーカーを落とせっていう措置を。はいいるんですね、はい、でも別にそのマシンを摂取するとかですね、共産党 あの人民軍がやってきてマシンをこう召し上げるみたいなことは起きてないので、まあ、みんな急いで今引っ越しをしていて、うん、思った以上のペースで引っ越しは進んでいてですね、だいたい100あったものが50になって今80ぐらいまで戻ってきます。どこに引っ越ししてるんですか？あ、ありがとうございます。引っ越し先としてはですね、まあ、ロシア、カザフスタン、いろんなところですね。まあ、基本的には、あの、マイニング場所の条件というのは2つで、電気代が安いこと。それから、はい、寒冷地ですね。基本的に空冷で、マシンを冷やすので、はい、まあ、この2点が満たせれば、まあ、極論言えばどこでも良いんですけど、そういう意味ではそういったところですね。昔はアイスランドとかスウェーデンとか北欧も結構良かったんです。それこそ GMO なんかは、
熊谷社長リードでマイニング結構やってた時はアイスランドでやったりしてたんですけど、うん、やっぱりコストが高いので、うんうん、はい、あ、今は下火ですね。なるほど。うん。で、ただ、あと、まあ、マイニングを取り巻く環境としてはですね、その今、マイニングに使われている半導体技術っていうのはかなり最先端のものなので、はいはい、まあ、取れないんですよね。うん、まあ、ファウンドリーって言って、その、半導体の原料になる、まあ、シリコンウェハーを作る会社っていうのは、基本的にはアップルとか、はい、サムスン、ギャラクシーみたいなものを優先するので、はい、当然、こう、いや、そのマイニングなんて、どうせまた相場が崩れたらいなくなるんでしょって思われてるので、あんまり回ってこないので、はい、新しい案件っていうのは非常に形成しにくくなってる。他方、その、常に参入してる人たちっていうのは、まあ、相場の地合いが、まあ、かなりいいので、ずっとですね、儲かっているっていう、そういうような、状況になってます。なので、まあ、マイニングしたいよって話は、まあ、結構来るんですけど、正直、何を当てがったらいいんだろうっていうのが今の現状ではあります。当てがるっていうのは、その機械の仕入れ、はい、機械というか、マイニングの マシンが入らないってことなんですか？その通りでございます。あ、まあ、中古のものはですね、常に、まあ、だって言うんでしょう、まあ、その新しいマシンの購入目処が立ったから古いのは売りたいとかっていう話はあったりはするんですけど、まあ、中古のものを買うのも結構難しくてですね、まず詐欺リスクというか、まあ、まあ、もう真っ向からの詐欺ではなくても、やっぱり故障リスクとかですね、まあ、もうその、まあ、なんていうか、こう監査する、DD するって言っても限界がありますし、まあ、こと今コロナですから、うん、じゃあ中国で、はい、電力止められちゃったんで売りたいんですけどって言われても、まあ、見に行けないんですよね。はい。うん、そもそも入国できないし、うん、っていうのがあるので、ちょっとそっちもまあ、まあ、私はやってないですね、基本的に。まあ、それでもいいよっていうふうに言われれば、まあ、ちょっと探すぐらいのことはしますけど、ただやっぱり、現地に行って物を見る、そのまあ全部を例えば1週間動かして問題ない稼働試験をするとかまではまあやれ、コロナがなくてもやれないにしても、現地行って物見ることもできないのに、ちょっとやり取りだけしていくっていうのは、リモートでやり取りをするっていうのはちょっとできないので、うん、はいはい、まあ、かつそれを別にじゃあ自分のところでテスト的にやって、いざそれでそういうその中古ブローカーみたいな商売もやるかっていうほどのつもりはあまりないので、うん、基本的には今そっちは手を出さないようにしてるっていう感じですね。マイニングマシンが入らないのはもうしばらく続く感じですよね。基本的にはそうですね。マイニングマシンのメーカーの大手っていうのは、まあ、ほぼ今2社しかいなくて、ビットメインっていう業界シェア、まあ、6割7割をずっと維持してるんですかねっていうところと、あとカナンクリエイティブっていう、これはベーナスダック上場してるんですけど、後者に至ってはもう機関投資家にしか売らないって言い切ってるので、いわゆるリテールインベスターって多分5億10億ぐらいの個人とかはもう知らん、客じゃないって。例えば SBI がですね、去年多分50億ぐらいそこから買ってるんですけど、もうそういうちゃんとした、いわゆる適格投資家みたいなところで勝つ50本とかでしかもやらないってもう言い切ってるので、うん、そもそも流れてこないですし、でビットメインの方はそういうのはしないですけど、まあでもやっぱり多分なんか何十本って単位で買う人が多分出てきてるので、まあ、まずはそういうところに当てがあって、本当に余ったやつだけまあ仕方ねえって出してくれるみたいな感じになってるので、まあ、全体像はちょっと見えづらいですけど、まあ、先ほど言ったその半導体のマーケットの需給逼迫がものすごいので、まあ、そんなに大きくバカバカ出てくるっていうのはあんまり想像はしてないですが、うん、まあ、そのあたりはマイニングの環境っていうのはある意味そのインターネット上でしかるべきデータベースに行けば見れるので、まあ、それを見てる限り新しいマシンっていうのはあんまり市場には投入されてないですね。その中国を追い出された人たちが随時引っ越しを完了して復旧して元に戻ってきてるっていうところなので、はい、マイニングの、参入ピークっていうのはだいたい今年の3、4月だったんですけど、その時の水準ぐらいまで、はい、戻りつつありますが、まあ、それを大きく超えてくるかどうかっていうのは今後ですね、まあ、10月、8月、10月って結構マシンの出荷があったのは、
知ってるので、あの私もいくつか買って、まあ、すごい小規模ですけど買ってるので、あの出荷自体はあるんですけど、それがどのぐらいの規模で出荷してるのかっていうのはちょっとよく分かる。